こんにちは。やっくん妻焚き火クソ野郎です。今日は一人でちっちゃく焚き火をやってるんですが、夕焼けが綺麗なので、カメラは夕焼けを映してみようと思います。
風もないからまるで静止画ですね。鳥でも飛べばよかったんですけど、まあ終わっていきます。バイバーイ。